おはようございます。こんにちは。こんばんは。塾長です。8月24日火曜日は、愛酒の日。この緊急事態宣言ということでですね、なかなか、飲みに行くことが叶わなくなってまいりました。もうちょっと早く開けてね、みんなで楽しいお酒が飲める日がやってきたらいいなというふうに思うところです。まあ、ズーム飲みとかありますけれどね、ね、やっぱり、その場での雰囲気とかね、いわゆる飲み屋さんのね、その感じとか、その美味しい料理を食べながらっていう、そういう交流っていうのがね、またできたらいいですよね。さて、今日は、みんなで飲むお酒というよりも、一人で静かに楽しむお酒ということで、和歌山牧水の歌を紹介したいなというふうに思うんです。今日は8月24日はですね、和歌山牧水の誕生日なんですね。まあ、非常にお酒を 愛された方ということで、で今日が愛酒の日ということになっております。まあ、素敵な歌がありますので読んでみたいと思います。白玉の歯に染み通る秋の夜の酒は静かに飲むべかりけり。私あまりこういう言葉詳しくないんですけど、白玉のって言ったら、まあ、枕言葉っていうわけじゃないんですけど、大体は歯にかかりますね。真っ白な歯ということです。ただこの白玉というのは極上のという意味があります。なのでここでは飲んでいるお酒が極上だということで、歯とお酒にかかっているんですね。だから牧場のお酒は、まあ、歯に染み通るほど、ね、味わい深いものなんですね。そこに秋の夜の、ね、秋の夜長です。その夜長にですね、酒は静かに飲むと。静かにということはみんなで飲んでいるということではなくて、その今までの自分の人生であるとか、これからの自分の将来であるとか、そんなことをこの夜長に思いふけりながらですね、静かにお酒を飲んで、ぼーっと一人でそのお酒を楽しむ、静かに飲むというのがかっこいいというような歌です。もう年も取ってきますとですね、こういう静かな飲みっていうのはかっこいいなっていうふうに思いますね。まあ、ここで言うところは白玉なので、どうですか、牧場って意味だから別にあれか、日本酒じゃなくてもいいのかもしれないですけれどもね。今日はとっておきの少し高いお酒を夜長に楽しんでみるのもいいかもしれませんね。私もそうしてみようと思います。それでは今日はここまでにしたいと思います。皆さん、またね。